はい、皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。LG チャンネルです。今日は、あるソフトのマルチプレイをしようと思った時に、このコントローラーなんですけど、このコントローラーがないとできないということで、買ってきました。が、こちらですね。で、もうちょっと袋を大きくしてもらいたいですね。出ないんですよね、引っかかって。はい。こちらです。はい、そうです。Wii U プロコントローラーですね。ここは特に、そうですね。説明と、じゃない、写真と、まずですね。それだけです。一緒に買ったものは特にないので、開けていきます。ちなみに、このコントローラーは、税込みで、5184円かなでした。よし、じゃあ、中を見ていきましょう。こうなってるんだ。ちょっと待ってくださいね。こうなってるんだ、これは。はい。こんな感じで入ってましたね。よいしょ。こんな感じですね。よいしょ。それでは、一つ一つ紹介していきます。まず、説明書と保証書ピントがですね。それから、これ、なんだろう。充電器かな。プロコントローラーの充電器。そして、重要な、よいしょ。これ、プロコントローラー本体です。そうですね。白も迷ったんですけど、白だと、後々使っていると黄ばんでくるんで、どうかなと思って、黒にしましたね。で、そうですね。トリガーもいい感じですね。で、いい感じだね。はい。先に触っちゃいましたけど、入っていたのは、この、この3つですね。でも、自分的には、少し、この ABXY と十字キーの間が、ゲームパッドに慣れちゃってるんで、狭い気がするんですけど、それ以外は、特に問題なしですね。はい。それとこれ USB なのでパソコンでも充電できるんですかね。わかる方いたらコメントで教えてください。はい。ということで、短かったですけれども、最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは、さよなら。